新しくですね、車のガラスコーティング剤を、Amazon でね、購入しまして、本日届きましたんで、中身の方をね、開けてみたいと思うんですけども、今回購入した、ガラスコーティング剤がですね、こちらですね。はい。なんと商品名がね、俺のコーティングということで、なかなかね、個性的なというかね、斬新なネーミングなんじゃないかなと思うんですけども、もう俺のコーティングという、ガラスコーティング剤です。で、今回ね、この2つセットになっているものを購入したわけなんですけども、親水性の、ガラスコーティング剤なんですけども、まずこちらがですね、ベースコートということで、こちらをね、先にボディ表面に、施工すると。で、これ自身がね、親水性のコーティング剤で、で、この親水トップコートというのが、このベースコートの上にですね、施工するもので、こちらも親水性のものを購入しました。で、撥水性のね、トップコートもあるみたいなんですけども、今回はこの親水トップコートを購入しました。で、まずね、このベースコートの方から中身見てみたいと思うんですけども、裏面こんな感じです。で、本格的なね、コーティング剤ということで、耐用年数がね、3年というふうに一応書いてあったんですけども、よいしょ。中身ですね。はい。まず施工用のスポンジがついてます。で、施工方法ね、パッケージを見てみたら、この付属のマイクロファイバークロスでもね、施工ができるようなんですけども、好みに合わすというとこみたいですね。はい。で、マイクロファイバークロスがね、これ2枚ついてます。施工用と拭き取り用ということですね。はい。で、よいしょ。説明書ですね、施工方法の。はい。で、よいしょ。こちらですね。はい。よいしょ。ガラスコーティング剤本体ですね。で、非常に、小さいです。おそらく、1台、車のね、サイズにもよるんですけど、1台、2台ぐらいがね、できるぐらいなんじゃないかなと思うんですけど、非常にちっちゃいですね。はい。で、ガラスの瓶に入ってます。これがね、コーティング剤見分ける時のポイントで、プラスチック製のものはね、ガラス系コーティング剤で、この瓶に入ってんのがね、本格的なガラスコーティング剤ということなんですけども、これね、ゴムモールとかね、樹脂部分に関しては施工ができないようなので、ボディのね、部分のみ施工するというものです。はい。で、きっちりね、施工することができれば、一応3年は持つとのいうことです。はい。こちらがね、まず、俺のコーティング、ベースコートですね、新生の。で、こちらがですね、俺のコーティング、親水性のね、トップコートということで、中身開けてみたいと思います。こちらも同じようにね、施工用のスポンジ。よいそれとね、同じくマイクロファイバークロスが2枚ですね。拭き取り用と施工用です。はい。
で、同じく説明書ですね。施工方法の説明書です。はい。で、こちらがね、新設製のトップコートということで、まあ、こちらのね、ベースコート、施工した上にですね、施工後15分から30分待って、塗装面が乾燥していることを確認した上で、施工していくというもので、こちらはね、一応、6ヶ月間は持つということみたいなので、まあ、6ヶ月ね、ぐらい経って、くると浸水性がね、弱撥水状態になってくるみたいなので、ボディのね表面弱撥水になってきたら新たにこちらのねトップコートで、ベースコートのねコーティング被膜を保護していくというものみたいです、はい、で、まあ、今回ねこの2つセットになったものを購入したんですけども Amazon でだいたい8600円ぐらいでした。で、これ個別にね1個ずつ別々で購入することもできますので、まあ、こちら一応ね3年間持つということなので、次回はこちらのね浸水トップコートのみを購入するということも可能です。結構ね、施工方法がね、きっちりしないと定着がね悪いみたいなので、施工するときはねこの説明書を、しっかり読んで、慎重に施工の方をしていきたいと思います。以上ね、ガラスコーティング剤俺のコーティングガラスベースコートと、浸水性トップコートの、開封動画でした。